こんな時、なんて言ったらいいのか。男相手だと、どうもな。そう辛気臭い顔するなって。今すぐどうこうなるわけでもなし、もう少し長くバカやっていたかったって気持ちもあるが、十分楽しめたし、これで文句を言ったら罰が当たるってもんだ。そうか、お前さんは最高の兄弟だったぜ。あんたもな、兄弟。兄貴、俺世話になってばかりで、それなのに何一つ力になれなくて。そんなこと気にするなって。俺だって大したことはしてやってないし、その気があるならみんなの力になってやってくれ。もちろんだって。二人にも迷惑をかけることになるが、後のことよろしくな。お任せくださいですの。お勤めはしっかりと果たしますわ。まあそのなんだ、気兼ねなくじゃなくて、心配せずにでもなくて、面倒だ何もかも全部ひっくるめて俺様に任せておけということなんで、皆さんもあとよろしく。さて、愛の告白でもしてきますか。行くぞ。あの、このような場所でお話ししたいとはどういったことでしょうか。周りくどいのは苦手なんで、単刀直入に言うと、俺と一緒になってほしい。もしかして。そう、愛の告白。本気で君のことを好きになったんだ。でもトーマさんは姉様のことがお好きなのだとばかり。俺が好きなのはファイーナ、君だけさ。今までも、これからも、その先も、ずっと。トーマさん、私嬉しいです。里を出たことで、多分私もそう長くは生きられないでしょう。だから最後の時まであなたと一緒にいれたらどんなにいいだろうと思っていました。私でよければ、その時が来るまでトーマさんのそばにいさせてください。あなたの腕の中で、あなたのぬくもりに包まれていると、それだけで幸せになるんです。残りわずかなこの命も、あなたと共に生きていくためにあるのだと思えば、決して短いものではありません。私にとって残りの時間をあなたと過ごせること以上の幸せはありませんから。あなたは私の半身。あなたがいなければ私の生きる意味はありません。心も体も、私のすべてはあなたのために。最後のその時はあなたの腕に抱かれていたい。本当に嬉しい。これからも、いつまでも、このままあなたの腕の中で。